ワンマン自体が全然機械のことが映らない。まもなく4番線に当駅始発川越特急池袋行きが10両編成で参ります。安全のため黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。次は東松山に停まります。4番線に川越特急池袋行きが参ります。黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。安全のため駆け込み乗車はおやめください。
特急ません到着の列車、川越特急の池袋駅です。停車中の列車、川越特急の池袋駅です。川越出ますと、次は川越市に停車いたします。